とある一流企業の社長秘書として働く彼女の名はココロ。彼女の部屋からは夜な夜な話し声が。そう、彼女が人々の迷いと戦う占い師であるということは誰も知らない。迷える子羊ちゃん、お帰りなさい。今日も頑張ったな。頑張った。頑張ったな。はあ、疲れたわ。疲れたっていうかさ、うん、今日メイク変えたん？変えてない、変えてない。変やで。いつもと一緒やね。いや、変やって。どこら辺が？なんかさ、こことかなんかおかしい。ここ？うん。ここ？なんか普通やで。眉毛とかも変えてへんしさ。ちょっと濃いんかな？いや、違うやろ。メイクっていうか、眉毛がまずない。あー、分かった。だから、あ、最近暑いやん。暑いからさ、だって、それってさ、真っ白なったんだって下に落ちてきたんや。あの、日焼け止めとか。ずっと口開いてんねん、ほんであんた。開いて、開いて、気のせいやって。ずっとやで。あの、ずっと口開いてた、今日。普通やで？いや、普通じゃない。普通や。全然違う。ずっと口開いてる、ほら。ちゃんとリップも塗ったし、ちゃんと見てみよう、かわいいで。ほら、かわいい、かわいい。開いてます、やろ。ほら、もうちゃんとしっかりメイクできてるからさ。全然違う。スタジオセブンカラーズ、駅近でアクセス超便利な多目的レンタルスタジオ。歌やピアノのレッスン、会議、懇親会などなど、壁一面鏡張り、ピアノ音響設備も常備で様々なご利用に対応。地下鉄御堂筋線西中島南方駅から徒歩30秒。入会金、年会費は無料。さらに備え付け設備がなんと0円で利用可能。お問い合わせはこちらまで。ホームページはスタジオセブンカラーズで検索。スタジオセブンカラーズ。でもさ、うん、あれやわ、一緒にやっててさ、うん、みんなさ、最初ちゃちゃかわいいとか言うやん。そうやな、うん、で、だんだんさ、やっていくごとにな、いや、怖っ、怖っとか、いや、怖いわとか言うやん。けどな、会った時から怖いって言ってくる人もいる。いや、だってそれメイクおかしいから。え、けどな、絶対違うで。けど、かわいい人、かわいいって言ってくる人もいんやで。いやいや、かわいいって言う、まあ、もう大概みんな最初はあの、来たら、いや、かわいい、ちっちゃかわいいって言わたのに。みんなこのメイクがかわいいって思ってくれたの、羨ましいのは。そうやろか。うん。うん、いや、羨ましかったらいいけど。だって見てみ、おしゃれやろ。おしゃれやで。こんな白くなんやで、うん、最近の化粧品。え、前髪作らんでいい。もっと前髪とか作ったんや。じゃあ、暑いからさ。あ、そっか、ずれ、全部ずれてこう。そうそう。で、日焼け止めをさ、やっぱ塗らなあかんから。そうやわ、日焼け止め。ベタベタなるやろ。濡れすぎやな。ほんまに。え、そう、鼻どうしたん今日。上向きすぎてへんもんで。いや、これさ、もうほんまに、あの、シェーディングとかそういうのでさ、こうやってやってたら黒なってしまってさ、ここはやっぱちょっとな、間違えたんかなって思ったんやけど、他はいつもと一緒やろ。まあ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 、今いつもとまあまあ一緒やろ。うん、いやいや、だってみんな可愛いって、うん、もう第一印象、みんなお客さんが来た時に、うわー、ちっちゃ可愛いって絶対言うやろ。うん、だから魅力があんねやで。どんどん、え、なんて魅力があんねん。え、どこに？ここやん、ここ。いや、今びっくりした、メイク取ってくんのか思った。メイク取ってきんや。いやいやいや、取った方が絶対可愛いって。ほんまに？うん、メイク取った方が絶対いい。いや、けど取ってもな、あんまり変わらへん、ほら。いや、絶対変わらへん。変わらへん。今日のメイクは濃すぎるって。ほら、目とか絶対でもメイクない方がいいって。ほんまに、うん、けどこれでもな、薄化粧やで。いや、まあまあな、うん、全部がダーってなってるけどな、今日。だからそれは暑いからや。暑いな、しょうがないだろ。まあまあ、しゃあないな、うん、まあでも仕事してたらしゃあないやし、まあな、大変、暑いけど大変やけど、行ってみんなの悩みを聞いて、みんなの悩みと戦って毎日頑張ってるやん、うん、けどな、よう考えてみて、うん、占い師って、うん、誰が私らの悩みを解決してくれると思う、うん、誰やろな、うん、そう思ったら難しいよな。難しいよな、うん、だってなんかこう簡単にいろんな占い師さんとこ行って、まあ行くけど、うん、行って占ってもらうのもあるやけど、うん、けどなかなかそういう機会ってないやん。せやな、自分でも占いにくいしな、うん、まあな、あの、自分でも占いんことないけど、こうなったらいいなっていう欲望とか願望が入ってしまうとさ、ね、カード見えにくいやん。ごちゃごちゃになる。あ、そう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 、うん、今メイクちょっと外れかけたよな。外れてへん、これ。しっかりさ、塗ってきてるから。あ、そうやな、うん、外れるわけないわけない、びっくりするわ。いや、だからさ、うん、そう思ったらやっぱり日々の占い師さん自体の悩みって誰が解決してくれんやろうということで、ちょっとあんたは今日私占ってや。なんでな、別にいいけど、うん、
プロになってやいい結果出えへんと思うで。え、うっそ、最近いいことないやろ。ない、ほんまにないね。最近ほんまになくて、こんだけお金が好きと言っているのにそれがあかんのちゃうか、あかんのかなちょっとじゃあカードで出してみて。まず心の、うんうん、金運出してみようか。金運か、うん、ズバズバ言ってしまうで。いや、あんた毒舌占い師やんか、うん、どっちかっていうと顔可愛いのに毒舌するか ら、みんなが怖ってならはるやん。けどそういうのもさ、好きな人いるやん。そうだから占い師さんによっていろんなパターンがあるし、相性もあるから、そうそうそう、うん、自分が好きな占い師さんのところ行って相性がいいところ行った方がいいよね。確かに、うん、じゃあ金運。あ、エンジョいいやん、全然いいと思うで。いいな。あ、じゃあなんかな嫌がらはるわ途中からな、うん、けど全然悪くはない。ないな。けど一回なんかあかんことあるんちゃうなあ。これ いつもなここら辺で出えへん、こういうの出る。絶対なんかあるよな。同じ色が出るな。同じ色。今日何色？今日はな、緑やな。あ、緑か。ちゃちゃさ、うん、結構色見えるよな。そう、しっかりな見えてしまうねん。なあ、なんか見え方おかしいよな。ぼんやりこう輪郭とかじゃなくて、はっきり見えるねんな。なあ、今日ちなみに何色？ちょ、情緒不安定やろ。そういうことないし。黄色やで。そんな顔でな見られたらさ、誰でも情緒不安定になるって。なんでなん？これ化粧やってて。いや、だから化粧間違えてるって。間違えてへん、もうほんまに冗談が過ぎるわ、ほんまに。あんたの顔やろ。冗談が過ぎる。けど、金運は別に悪くないと思う。悪くないな。悪くはない。けどなんか絶対起きるな、一個。だってブサブサカード出てるもん。けどこれ、ちょっと見して、そのカード。これはけど別にそんなにじゃないかな。じゃあ泣いたはんで、ほら。そんなけど大したことないと思う。まあ、まああといいカードっちゃいいカードやから、うん、流れ的にはまあちょっと一時期こんな時期もあるけど、まあ色は明るくないな。そうやな、緑な。まあまあ安定はするか。うん、これは安定じゃないかな。あー、わかった。良くも悪くも安定です。 ありがとうございます、はい、良くも悪くも安定ですか。です、うん、変わらず。あ、変わらず。ほなあかんやんけど、あかんぐらいがちょうどいいんちゃうかな。あかんぐらいがちょうどいいかな。だって無理してお金さ、うん、出したりもらったりしてもやん。うん、あ、そうやな。無理は良くない。多分使い道ないやろ。いや、あるよ、いっぱい。どうせみんな貯金貯金って感じ。いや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 、あるよ、いっぱい。全部貯金するから。あるよ。まずあんたのさ、うん、メイク道具を買ってあげるわ。あ、ほんまに？うん、それでは絶対あかんと思う。いいやつ買ってくれる？もっといいやつか。ほんなもうちょっとまた白くなるな。そう、ビヨーンってならへんやつ買ってあげるしさ。これ悩み聞きすぎてさ、喋りすぎて顎長くなってるんかもしれない。口開けすぎてさ疲れるな。うん、で、じゃあ人の話聞いてたら眠くなるから目とらわれてきて。あかんやろあかんやろ、しっかり聞きなさい話は。けどまあ一応毒舌としてやってるから。せやな、毒舌やから。まあしっかり占ってるはずやねん、いろんなさ。ちょっとごめん、つぼってしまったわ。いやけどこれはな、イケてる気がすんねん。いや、ちゃちゃの中ではかわいい。あー、ちょっと、いやでもな、なんかわかる気がした。あのみんなのさ、毒舌こっち向かんといて。じゃあこっち向いて聞いてもそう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 、なんか毒舌を聞いてたら、うん、ちゃ人の、うん、あのお悩みを聞いてたら、うん、こういう毒舌をもう言わなあかん状態の口になってしまうっていうのが。こんな感じになるから人の話聞きすぎる。はあ、うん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 ってなるから。なるなるよな。占い師多分みんなそうやで。わかった。めっちゃ元気なさ占い師なんていいひんやろ。せやな、頑張るわ。こうやってみんなこうやってなってん、多分。確かにな。わかっ、むっちゃハマったわ。ちょっとそれやったらわかった、心の、うん、占いの大丈夫、心さん大丈夫、めっちゃつぼってくれてるやん。あんた見てへんのあれよ。なんでやの、これ普通の化粧や言うてるやん。じゃあ分かった、心の、うん、占い師の流れを見よう、うん。あ、心さんがどうなっていくか。そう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 、もうだからこんなな、やっぱりな、
あのいつもガフってなってたらあかんし、ここはもう元気よくなるために、うん、心がどんな占い師になっていくかをちょっと占ってもらうわ。わかった。あけどな、占い師はみんなガクってなるってならんやろ。なるやろ、人のさ悩みみんな聞いてんのやで、こっちは。そやな、そやで、まあそらそやな。だってみんなの悩み聞いてて、自分の悩み聞いてくれるの誰やろってなるもんな。なるなるな。そらそんな顔にもなるわ。どんな何やったっけ100人占い師がいたら98人子多分もう無理やわそれその顔。こんな元気に人の悩み聞いてる人なんていいんかな。あーおかしい。ちょっと見てよちゃんと。真剣に今やってみようか。うん、やって。けどいいんじゃないかな。あ、うまいな。おって言うけどな。あ、迷う時があるんちゃうか。うまいな。迷う時があるな。あ、やめようって思ったらやめた方がいい。あ、わかった。やめようと思ったらやめた方がいい。うん。じゃないと。損するだけ。あーなるほどね。けど別に悪くはないから。そうやめようって思わへんやと思う。多分そういうことやな。だってほら運命の輪が出てるやん。うん、まあ、思ったらやめたらいい。そうやな、しんどくなったらちょっとやめる。うん、ちょっと休む。そうやな、休憩しながらやな。こんなんなるし。そうやな。こっちかもしれない。右かな左かな。右かな左かな。こんな顔になったらだからあかんってこと。そうやな、そういう顔になったらもうちょっとやばいってことやな。あかんのちゃう今。え、そうちゃうんだ。占ったのか。あ、占ったやったのか一回、うん、ちょっとやってあげるわ。だから逆に、うん、ちゃちゃの占い人生。あ、そうやな、うん、ちゃちゃのじゃあ占いの流れ見るわ。そうやな、やっぱしんどくなったらやっぱ休む。しんどくなったらすぐ休む。そうそうそう。あ、同じカード出てる。え、ちゃちゃもやっぱり荒れちゃう。しんどくなったらすぐ同じカード出てるわ。ほら、心さんさ、ちゃちゃの真似してる。え、違うし、憧れてへんし、そのメイクでは憧れへんし。憧れてるやん。あんたいつものメイクの方が絶対可愛いのに。待って、いつもこれやねんで。いや、いつもそれ。もうちょっと薄い。ちゃうやろ、もうちょっと可愛いで。ほんまに。うん、ほな占ってる時だけこれになるんちゃう。そうちゃしんどいんかな。今日もかどうしよう。あ、でもさ逆にそんな占い師さんとこ行きたくなる、うん、なるやろ。まあ癖にはなると思うけど。あ、まあ癖になるかもしれんな。うわ、ちゃちゃさんめっちゃ疲れてるなっていう。私が癒してあげなあかんわって思わはるかもしれんな、うん、けどそんな相談持ってこられてるからな。そうやな。じゃ全然あの占うことは楽しいからな。そうやね、うん、そうそう、占うこと楽しいよ。で顔に出やすい。お悩みをちゃんと解決してあげて元気になってもらうのも楽しいからな。うん、うん、まあそんなになってもしゃあない。そう、顔に出やすいんかもしれない。そうや、顔に。あ、そうやわ、ちゃちゃは顔に出やすい。だからこうなるんや。こうやって多分ならんくってもこうやってやってるだけでちょっとしんどそうに見えてしまうからな。そうやな、うん、そうやで、ね、だからもうみんなのその希望とかがここに集まって、うん、そんななんねん。どんなんなんねんだっけ。もしくはこう右か左やな。こうもあるかもしれない。こう自分で笑ったな。なんかちょかわいすぎてさ。そうやな。ほんまメイクとできた方が絶対いいわ。何撮ろうか。うん、全然取れてんけどな。どっからよだれって。よだれは増えてないしさ。あんたそうや、そうしちゃった。こっちの方が嫌やろ、こうやって。そうやな。けど可愛いわ。可愛いよ、今日も可愛い。調子いいわ。調子いいな。化粧のりいい、うん、そうやな、分かった。こんな真っ白にならへんもん。そうやな、うん、ちゃちゃはだからいつも通りにみんなの悩みを聞いてみんなを元気にしてあげて。そうそう、今日もこれで完璧。うんうん。だからあんま顔に出さんようにした方がいいんかもな。そうやな。よしよし、占い師よし、頑張るぞ、頑張るぞ。よし、いい、おう。こうなる時もある。そう、そうなってあかんねん、気ぃつけなあかん。でもさ、うん、ちゃちゃいいカード出てんで、いっぱい。そうやねん、基本的には多分いいねん。そうやで、だからやっぱり占い師は向いてるし、あんまりでもしんどくならへんかもしれん。え、
多分相談されるのとかが好きやからちゃうかな。あ、そうや、もともと持ってるもんがね。ただな、これ出てるから、怖い言葉遣い要注意やな。だってあんたほんま独自やもんけど隠れてへんし、ほんまに隠れてへん。そう、これは隠れてる、隠れてへんし、じゃあこうしないとあかんねやな。これで普通やった。まあ独自、まあ、はっきり言ってほしい人もいるからな。そうやね、だから占い師さんによってあのどっちかっていうと心は癒し系やん。そう、そらそうやろ。これ癒し系でのほか何もない。そんな風に見えへんけどな。癒し系占い師で顔に出さへんタイプやろ。いやいや、顔に出してるやろ。出たらこうなんねん。いや、ならへんやろ。怖い怖い。なるわ絶対。だからチャチャのその言葉でスッキリする人もいるし、うん、分かりやすい人もいる。そうそう、うん、けどズタボロに言われて泣く人もいるから。そうやね、ズタボロに言われて泣く人もいるから、来る時はちゃんとティッシュペーパー持ってきてもらったら。ティッシュで足りるか。足りんな、バスタオルやろぐらいやな。うん、まずこれ見て、うおーってなって、そうそう、怖い怖いみたいな。そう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 。まあけどそれはそれでありじゃない。まあありやで、そういうやっぱり、うん、はっきり言ってもらう人がさ、一人でもいいな。そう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 、そうやで。悩み人は悩み続けるからさ。いや、それはな、確かにありえる。あの占い来て、まあ、未来がどうなっていくかも見たいし、でも悩みも相談したいし、でもわからんまま帰ってもらうよりは、ね、やっぱすっきりしてもらわんと。そう、うん、ほんまに。けどさ、こっちがやらなさ、あの分からへんやん。いや、まあそうやな、こっちがこうなんで分からへんやろって思ってしまうもん。あー、そうやな、自分で決めたらなんとかなるやんって思ってしまうもん。あ、ほな分かった、ほならこうしよう、うん、心がもっとより良い占い師になるために何をしたら良いか、1枚カードでいこうか。もういい、占い師やと思うけど。いや、ありがとう。何言ってんのその顔で。え、けど別に、まあ本音やから。それはあー、そういう、うん、そういうこと言えんねや。だからたまにはちゃんと良いカードが出た時とかは独立じゃなくなるよ。あ、そうやな、そらそうやな、やっぱりそういうことやな。ただはっきりしひん人の時とかはさ、うん、言ってあげた方が、言わなさ、はっきりしてんやから。そうやな、あ、いいよ、いいね。お、いいね、すっきりカード。やっぱりあの疲れは持ち込まない。うん、そして正しいこと。全員そう、全員そうやな、全員そう。疲れを持ち込んではいけない。そうやな、ストレスになります。はい、何事に関しても疲れは持ち込まない。はい。でもそうやな、めんどくさくなるだけやからさ、うん、やった方がいいな。じゃあちなみにチャチャの方やったろか。そんなチャチャいいカード出へんと思う。なんかチャチャも同じやだから、それ一緒にしてんやろ、揃えてんやろ。いや、違うし。だから多分、あ、羨ましいからさ、やっぱ揃えてしまう癖っていうのは出てくるわけね。そんなことないわ。どこをどうとって羨ましいと思うか。まあまあ、今日のメイクじゃなかったらな、完璧にやれるのにな。けど能力とかはさ、うん、奪おうとしてるやろ。あー、まあ確かにな。その色が見えるやつはちょっと大きいよな。せいで誰でも見えんで。うん、そう、遠いところの人とか見えんやろ。見える、歩いてる人とかさ、見えてしまうねん。なんかこうほら、どんな感じに見える、あの辺の人とかは。オレンジ。へえ、常何色やろな。うーん、常がオレンジで。あ、じゃあ平常心やな。うん、けどちょっとな、あのもやもやした時は緑になりがち。あー、こうピロピロって出るの。けどな、あんまイライラしいんと思う。あ、平和な人だと。いや、平和な人って一番いいよな。まあな、けど平和な人ってピンク出やすいからさ。あ、平和やな、たまにピンクじゃない、いつも。けど、うん、そうでもないで。情緒不安定やもん。いや、ちょっと待って、そんなことよ、すっごい嫌やし。けどちゃんと言ったから今。あ、そうやな、これが多分独自なんだろうけど。そうやな、まあいいやろ、言われてさ、うん、いや、まあそうや。情緒不安定はどうやったら治るの。ん、ストレスを溜め込まない。ああ、そういうことか、うん、さっきのとやっぱつながんねえな。うん、やっぱイライラしてたら進まへんから。あ、イライラしてたら物事は進まない。アホらしいです。アホらしいです、うん、イライラすることはアホらしいです。時間の無駄。時間の無駄。以上です。時間の無駄。時間の無駄。イライラは時間の無駄。考えすぎも時間の無駄。考えすぎも時間の無駄。無駄。確かに無駄。
ポイント、今日のポイント、無駄無駄遣いはしない。無駄なことはやっぱやめといた方がさ、なんでもう無駄はちょっともうあかんと。そうやで、ちゃんと考えて、ね、考えることもけどな、あんま良くないと思う。そうそう、考えすぎがあかんねんな、心さんは特に。あ、そう、うん、思いついたらパッとない、やってみた方がいいと思う。ほんならもう化粧メイクをちゃんとした方がいいでってちゃんとすぐ言ってあげたけど。いやけどこれはやっぱりちゃんと考えてさ、やってるからそうやったんや、当たり前やん。今日さ笑いすぎてさ、メガネがむっちゃくもんねんかそれはけどいいことやん。いいことやな。そう、笑ってるからいいことやな。メガネが曇ることはいいことです。それ老眼？違うよ、普通のやつ。普通のやつやで、むっちゃ曇ってきたよ。コンタクトの方がいいんちゃう？の方がさ、人の心がしっかり見える。しっかり見えるかな、心だけに。あ、心だ、うまいね、いやそんな目で言われたくないし可愛いやろ今日も絶好調てれやっぱな、そうってこんぐらいのキャラでいいかなさそうやな、やっぱりさ、ついてきやらしいな。そうやな、そのあれでいいかな、しゃあないわ。そうそう、普段わかったで、何が面白いって。ん、あんたのその方や、あ、肩なでがったが、もうな、もう抜群に合ってんね。そうそうそう、それでえってやってみて、ほら、それよりもさっきのこうやろけど、やっぱりこれでさ、メガネ曇る、馴染んでくれてあるからみんな。もうしゃあないか、うん、もうしゃあないよな。そうそうそう、あ、これで可愛いって言ってくれる人がいるだけまださ、うん、いや、みんな言うで、みんな言わはんで。そうやね、うん、今日だって可愛いもん。じゃあほんでここどうしたん、これぶつけたん今日。違う違う、これアイライン塗りすぎて。あ、アイライン塗りすぎたらペンシルやからさ、うん、あの、こうやってあっってなんねん、ずれんねん。穴開いたん？そうやね、穴開いたんじゃない、穴開いたんじゃない。違うよ違う、これはもう崩れただけ。化粧が、あ、そっか、暑いもんな、外暑い。そうやね、もう8月やもん、それ暑いわ、ほんまに汗かくしな。うん、そうやな、ほんまに。ちょっとじゃあもう9月から占ってよ、9月から9月から秋、うん、秋、秋やね、秋、秋にかけてけどいいことないと思うけど。え、先に言うん、うん、だって色で見えるもん。あー、嫌やな。嫌やって思う？じゃあ、あの、あかんかったとしてもこうしたらもっと上がりますよ、もう出して、ついでに。ついでにじゃないな、それをメインにやな。メインにか、なんだ、膝出てるけどいいん？うん、うん、これ膝は出してんねやで。お母さんのこれ買ってもうたら、服買ってもらってこれやで、こんなこんなんよ、破れてるやつ着てってお母さん買ってもらいや。言われへんでけど、お母さんに、あんた今日もイケてるなって言われるわ。あかん、メガネ曇ってきた。ほら、あ、怖い。いや、ほんまや、よくもアルコンカードが出てますね。けど、心さんの色ははっきり出てるなあ。え、でもラバーズも逆やし、カップの2も逆やし、なんか嫌な感じ。まあけど、対して嫌なことはすっごいあると思う。え、嫌なこと、嫌なことがいっぱいあるの？いっぱいある。しかも一個一個な、ちょっと大きめ。9月からやな。そうやな。どうしたらいいと思う？うーん、いろんなことしてみてもいいかもな。わかった。傷ついてもしゃあないってこと？そう、これコミュニケーションなんかあんまり取れへんな。うん、喧嘩するんちゃう？なあ、1対1とのコミュニケーションが取りづらい感じやな。友達はちゃんと選んだ方がいいで。わかった。そうじゃないとな、悲しい思いして。わかった。ドヨーンってなんで？ドヨーンってどんな感じで？ドヨーンもうこんぐらいや、肩もこんぐらい上がんの。ドヨーンってな、ドヨーンってするし、ドヨーンってするしな。わかったわ。嫌な思いするの自分になるからな。あ、そうやな、結局そういうことやな。うん、うん、相手はな、多分何も思ったらへんと思う。確かにそれはな、でもみんなに言えんのじゃ、うん、結構。そうやな、自分に返ってくるだけやでっていうこともな、うん、そうそうそう、自分が悪いことしたら自分に返ってくるから。うん、まあそうや、うん、うん、それはな、うん、それ誰になろうたん？
お母さん。すごい。なんかあれちゃちゃのお母さんってすごいなんかいい人ちゃう。そうかな。けどな、あんまりセンスないねん。どういうところに。だから服とかおしゃれ系とかさ、うん、多分真面目すぎんのか知らんけど、あんまなパッとしーひんしたいで。ちょっと待って。そうな、うん、だからあんおしゃれにしーやって言っても、うん、あんま興味ないしみたいな。あそうかな。多分なけどそれもあかんねやと思う。運気上がらへんもん。あじゃあおしゃれにしてみるわ、うん、おしゃれにして化粧もこうしせやな。もう化粧それにしてみるわ、うん、一回やってみる。そうやで、心さんもなんかこういう化粧してそうするわ。パッとな、うん、こういう人をした方がいいで。そうやな、うん、そうするこのメガネを取ってそっちのメイクに変えるわ。こんな人いいへんから。わかった、そうします、うん、そうし、そっちの方がいいわ。わかった、うん、まあチャレンジして。わかった、チャレンジ。シャナナ TV スタッフ大募集。あなたもシャナナ TV の楽しいメンバーと一緒に番組作りに参加しませんか？楽しくてしかもためになるシャナナ TV の収録現場を一緒に盛り上げてくれる元気いっぱいのあなた、今すぐご応募ください。5秒前、4、3、2。ご応募はシャナナ TV ホームページ、メール、シャナナ TV Facebook ページから。それなんなんそれ。これ、うん、これチャチャの道具やで。あ、やってや。チャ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 。こうやって占いの時はこうやっていつもすんねん。そこもうなんでやの。もう一回やって。チャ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 のチャ。こうやん。これをすることによってよりいい感じに見えんねん、相手がな。心さん笑いすぎや。これはな、ちゃんとやらな。あの真剣にやらなさ。もう一回だけやって。なんでやな、なんかやらせる。ずっとやった。チャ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 のチャ。やるか、やってみや。いやいや、はい、やってみ。ちょっと最後のチャをしてほしい。チャほな、やってみな。練習やる。見てた、やってんの。こうやしな。もう一回やって。チャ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 のチャ。かわいいやろ。かわいい。かわいいやろ。こういうのも大事。大事やな。うん、あ大事。